今日も各地で厳しい暑さが続き、東京地方では34度を超えました。気象庁では熱中症対策を取るよう呼びかけています。暑いです。キューで座った気持ちいい。気持ちいい。関東から西では今日も厳しい暑さが続き、午前中から全国の広い範囲で30度以上の真夏日となりました。午後2時現在で東京地方は34度9分と猛暑日とはなりませんでしたが、八王子では35度8分、練馬では35度5分を記録しました。この暑さに伴って午後3時までに都内では熱中症とみられる症状で男女56人が救急搬送されました。気象庁はこまめな水分補給に加え、冷房を適切に使用するなど熱中症対策を取るよう呼びかけています。